ざいます。すいません。やば。歌持ってきて。なんか生地がなんかしっかりしてるのだ。全然 TC だった。まあ、いっか、朝晴れるかな。まあ、晴れるっちゃ晴れる。入れば大丈夫です。
ォーターベッドコースですね。いや俺がちょっと傾斜緩めの真ん中ここ選んだからこうなってるんですよね。ああ、逆に。結果ね。あ、確かにね。俺んとこ傾斜やから。ここも。水たまりが侵食してる。おお、ちょうど。こっちにこうやっていけいけ。これやばい。この絵がやばい。来ないだろうって思ったところから50センチぐらい持ってきた。プール付き。かわいい。うわー、セックターボ車。
よし。通知がここれなんすか？ヤンニョム。ニャンニャム？ヤンニョム。ことはおやめください。チキンじゃなくて豚にします。売店の営業ももって入場いたします。はいどうぞ。出す。はい。うまっ。
黒が出たよ、黒が。知ってますね。高いんですよねでも高いねよ。なんであれ初回だけあんな割引あったんですかねね。で、うん、そう、YouTube でなんか。4万ぐらいになってましたよねそう。一番最初一番最初そうなんだよ。だって俺買ったのだって。いくら？3万円だった。タリフ8万ぐらいしますねそうだよね。